X の CD をお聴きの皆さん、これからメンバー一人一人にですね、みんなをですね待たしたということでですね、いろいろみんなにメッセージを語ってもらいたいと思います。それじゃあ、ベースの泰治君から一番最初に何を真面目に抱負をだからレコーディングを直前にして、いろんな抱負とか、それから今後の展開とか、今までねファンのみんなにもいろいろあると思うんで、その辺をじゃあ泰ちゃんから語ってもらいたいと思います。しばらく会わないうちになんかメンバーが違う顔になって違うメンバーがいるのなんですけどなんかね、いい曲もいっぱいできて、頑張りますはいって感じですね。はい、いいですか、他にいいですか、じゃあ後でまた回しますね。なんかじゃあパタちゃん、じゃあレコーディングに向けて頑張ります。他に何かありますか？そのゲームだからさラジオと一緒に言ったじゃない。じゃあ、よしき君。頑張ります。いいですか。じゃあひでちゃん。なんか聞けよ。だから喋ってるから。レコーディングに喋ってやっからレコーディングに向けてどうですか。レコーディング向けて、頑張ります。だってそれしか言えねえってだってなんか具体的にさ、なんかじゃあ今度のプロじゃないんだから、俺それインタビュアーじゃないんだからだよ。じゃあ今度のアルバムね、どんなものになるのか。なんかこれ昔やらなかったこれなんかやったね。どんなものになりそうなのか、泰治君。大変なものになりますよ。大変って言うとどうですか。いやね、やっぱ喜怒哀楽のこればっかりだ。少し喜怒哀楽の楽って言うんですかってまた違うけど、いやね、なんかそれを超越したような、ま喜怒哀楽を超越したような感情の極限を超越してしまったんですね、今度は。そんなアルバムができるんじゃないかと。できるんじゃないかと。なるほど。じゃあ細かい曲に関してはどうですか。どんな曲。割とね、対策はもっと対策になっちゃったしね、今度ほらみんなが作るじゃない、他の人の曲も入るし、もっとあれ面白いよ。面白くなるんじゃない。面白くなる。なるほど。そういう感じですね。なるほど。じゃあパタちゃん。そういうことだそうです。そのゲームこれが私ですか。じゃあよしきさん。マイク。いいですか。いいですか。じゃあひでちゃん。お話ししようよ。今度のアルバムがですね、今度のアルバムが、どんなようなアルバムになるのか、みんなその辺がですね一番聞きたいところじゃないかと思うんですけどね。どうですか。いいですよ。いいアルバム。曲とかどうですか。いい曲ですよ。いい曲が。ブルーブラッドと違うところは。ブルーラッドと違うところはですね、なんでしょうね。ジャケットが違う。ジャケットが違うんですね。いや結構ね、違うのこれって落ちないと思うでしょ。これ結構今聴いてる CD 聴いてる子で笑ってるんだよ。そうそうね、またそう思うでしょ。自分のラジオ聴いててその場でさ、あんまり笑えなくてもさ、結構なんかさ、感動的な話してないですね。そう何木の種って。木が育つんだよ。木が育つのどこで。木の種。ツアーに出る頃に花が咲くらしい。嘘。ブラックパインだよ。そうなの。ブラックパイン。食えるの。ねえねえ、なんでそれ。何やろうぜちょっと。木の種。プレゼントするんだって。嘘、それ内緒じゃないの。違う。入ってんだよこの CD。こ
この CD に金の種付きなんだ。それ誰がよしか考えたの？みんなで考えてた。俺も考えたんですよ。みんなで考えた。そう、みんなで。あ、そんなプレゼント好きなんだ。春になる頃に、うん。アルバムが出る頃にね、気が刺さっておしゃれじゃない。そうでも桃とか栗じゃないでしょうね。3年経っちゃうから。パインの。ああ、なるほどね。枯れちゃった。違うんだよ。木の種なんだよ。育たんですよ。もうちょっと庭がねえ人どうすんの？で、内緒話する必要あるのか。いや。じゃあさ、とりあえずさ、これ CD だからビジュアルないからね。嘘、ここで暴れる、ね、で、たいちゃん何話せばいいの？どういうこと話すの？こういう時ってもういいんじゃないか。もういいかな。いい？でもせっかくだからね、これ CD になるんだよ。永久に残るんだよこれ。そうだよ。なんか歌うか一曲。いや歌わないけど歌わない歌いたいのあなた。またロックンロールとか言いたいのあなた。トンボ歌いたいの。めったに聞けねえけどそれ残っちゃう。トンボが。これ何千人にわたるからね、じゃあですね、何万人だって。じゃあですね、ツアーの方はいつから始まるんですか、吉木さん。知らないんですか。予定全くなしと。特別にじゃあここにね、この CD を聴いてくれた人だけに5月からだよ。6月から6月からもしかしたら全国ツアーですか。じゃあローズ&ブラッドツアーね、ブルーブラッドツアー、ローズ&ブラッドツアーってやってきましたけども、それを上回るやっぱりステージを見せてくれるんですね。やっぱり全国ツアーですか。で、吉木さんの体の方もですね、みんな心配してると思うんですけどね、どうなんですかその辺は。吉木泣かないで泣いてますね。じゃあ太一もサングラス外せよ。ゴンつけるよ。ゴンつけるよ。状況描写。じゃあほら吉木さんの方からじゃあこれは感動的だから後でしょうか。じゃあパタ君もなんか体調を崩してですね、ちょっとリハーサルの方もですねなかなかね出席できなかったですけど、体調十分ですか。そのヒゲは何なんですか。これ？いいんだよ。いいんだ。これがいいんだよ。なるほど。秀君も体調崩したみたいですけども大丈夫ですか。大丈夫だけどパタのヒゲは大丈夫ですか。パタなんかヒゲ剃らないっていう噂がある。ギター弾かなくていいからヒゲ剃ってくれって言って。パタさん剃ってくれますか。剃ったらギター弾かなくていいかも。分かんない。ヒゲで口紅塗ったらすごい。それすごいだろうな。大地君も体の調子の方はどうですか。大丈夫。元気ですか。元気。よくわかんないからなんでみんなそうやってサングラスかけんの。おいどうなってんだおめえら。そろそろ感動的な。じゃあ全員サングラスもかけたことだしね、これで、ちなみにじゃあサングラスかけてくれたんで、今みんなどこのサングラスをしているか、そういうところがファンのこととしては一番聞きたいと思うんですけども、ヒデさんのサングラスはそれどこのサングラスですか。
ランボルギーニって書いてあります。それポルシェの間違いじゃないですか。いやいやいや違うんですよ。これ結構面白いんですよ、聞いてる方が。よしきさんのそのサングラスはしてないって今取ってきたじゃないですか。知らないんだ。よしきさんいいんですか、いいんですか、いいんですか。大ちゃんそのサングラスは箱根で買った箱根で小涌園ですか。いやいや小涌園じゃない、箱根に何しに行ったんですか。箱根にね、うん釣りにし釣りに行ったよ。足の子足の声。釣りって言えば合宿の時にね、じゃあ流行ったんだけど、まあ一応釣りのプロとしてですね、大地君からさ、パタも結構ね釣り好きなんだけど、どうですか最近釣りは。いや最近はね、ちょっと忙しくてできないけどね、ちょっと全国釣りアンギャっていうんですか、釣りアンギャ今度やってみたいと。ツアー始まったらね、ちょっとツアー始まった。と思ってますね。ツアーの中日とかにそう釣りに行くと。夜釣りとかね。じゃあその辺張ってるとタイちゃんが現れるぞっていうことですね。わかりました。パタちゃん最近ブラックバスはどうですか。元気らしいっすよ。そうですか。よしき君は結構釣り好きなんですよね実はね。うなずいても分かんないんで。ひでちゃんは釣りはどうでした。何を釣りに行くいやこういうことを聞きたいんだ。釣りはいいけど、これお魚触れないよ。触れないんだよ。そうだよね。なんか自分の指つっちゃったってルアーを右手に持つ男って大変なことだ。まあそういうこともあって、まあ、合宿でね CD ですでも CD って言ったらだって65分ぐらい入るんでしょ。ブルーブラジルシングル21分21分も話すの。曲なしで21分つらいね。君のラジオと一緒。まあそういうことでじゃあですね、もう閉めていいかな。何よしき何どうしたフォロー不可能じゃあまあじゃあだってツアーのことも聞いたしレコードのことも聞いたし感動的な話を。そうだね。じゃあ最後に、じゃあ真面目に、ファンのみんなへねメッセージを。じゃあおるいね。じゃあ大ちゃんから待って、このとこちょっと後目に回した方が割とねいいこと言うんで順番的に俺が言う。いやあなたいや俺が言うって。俺が言って。あなたは最後あたりにやるとね結構ねまとめてくる。じゃあひでちゃん。そういや、しばらくお会いしてませんね。みんなお元気ですか。僕もお元気です。じゃあまたお会いしましょう。ヒデでした。はい、ひででした。そしてパタちゃん飛ぶね。飛ぶ飛ぶ。梅雨の季節にお会いしましょう。梅雨の季節にはい、ジメジメとした中会えるんですか。会えるんじゃないかと思いますよ。パタちゃんに。きっと。なるほど。はい、わかりました。じゃあ、X のリーダーですね。ドラム、ピアノね、よしき君にじゃあ。別に何も映ってないんだよね。髪の毛かける。ポーズつけちゃうよね、やっぱりね。牛乳とオレンジジュース欲しいですか。違うんですか。今言えるのはやっぱり頑張るっていうことだけなんで、頑張ります。はい、いいですか。それだけです。よしきらしいメッセージでしたね。じゃあ最後にたちゃんから。君言ってないよ。俺はいいのしかしだからね、ほら前回のアルバムもほら、ね、よしき君一人に全部負担をかけてしまってね、しまいにはぶっ倒れてしまって、ね、やっぱほらバンドはほら、みんなでやるしね、バンドはみんなでやる。だからそれで、ね、今回はほらみんなで作ったわけじゃない、作り上げたっていう感じのアルバムになると思うわけ、作る前から、
なんか期待すごい胸騒ぎがするのね。胸騒ぎワクワクとするわけよ、うんなんか行くんじゃないかなみたいな、だから期待に応えると、何言ってんだろういいですかダメだよ、いいですかそれでそんな感じ、こんな感じそんな感じじゃあそういうことでですね、まあみんなのメッセージを聞けたんでですね、運営のメッセージいや俺いいんですしっかりしますダメだよ俺はいい今じゃあマイク動かないきっと動かすと向こうはねボツボツって音が入るんだよね。まあそういうふうにね、メンバーも言ってますんで、きっとですね、皆さんの、いい意味で期待を裏切るアルバムができるんじゃないかと。でもとりあえずレコーディングはね、すごく一番大変ね、僕にとっても、メンバーにとってもねみんな大変なんで、もうはっきり言って先のことはあんまり考えられませんで、とりあえず今レコーディングしか頭にないんでね、それが終わったらゆっくりツアーとね、みんなのことを考えたいと思います。それまではレコーディングに専念させてください。というわけで、じゃあ最後にひょいひょいじゃなくてじゃあというわけで、X のプレゼント CD、いいのかな、こんなもんで。よしきいいですか、本当にいいですか。じゃあ、やっぱりもう一度声をね一言ずつ、本当に一言で決めてください。別に落とせって言ってないヒデちゃん、今頭の中でぐるぐる冗談が駆け巡ってるでしょ。そういうのいらないから、ね、そういう悪い癖やめて、きっとねあれだよ、 YOSHIKI とかさタイジの声って YOSHIKI はねまだテレビとかで、あんた兄ちゃんあんたラジオ来てくれるって全然来てくれないじゃない、ね、だって場所わかんないんだもんこういうことしてんだよ誰も一人でですよ。あんた一人でどっか来たことある、あなた、本当に。だからタイジの声きっとね分かんない人も多いよね。だからじゃあ一言ずつ締めてもらいましょう。じゃあまずパタちゃんからそこの位置からだからマイク動かさないマイクまたお会いしましょう。またお会いしましょう。はい、じゃあヒデちゃんまた今度待っててください。 See you soon もういいや、じゃあよしきくん会いましょう。今さあれだよあなた今これいいですか、よしきくん、もう一回切ってください。今んとこみんなリピートしてくれるなんか言って、どうでリピートするのかもう一回言ってないよ。今んとこサンプリングしてるよみんなね。ヘッドホンでお聞きの皆さんにいいですか。じゃあたいちゃん、期待しててください。はい、というわけで、X のプレゼント CD でした。どうも X の皆さん、今日はありがとうございました。気合、最後気合一発。そんなのもあったな。ここまでやってそれもねえじゃねえかいくらなんでも気合、じゃあ一応 YOSHIKI の判断に任せましょう。それ気合やりますか。じゃあ一応入れとこうか。一応入れといて、後で NG だったらそうだよね流れで2回ぐらいやっとくじゃあやるんだったらさやるんだったらちゃんとやった方がいいよ。まず気合入る急に大丈夫。大丈夫みんな大丈夫ちゃんと出してよみんなこれ絶対裏切るやついるからな。咳込むなよあんまり気合入れなくていい。咳込むじゃいけないね。半分ぐらいに気合入れる本当に入れるよで、YOSHIKIの一言。じゃあいくよ。じゃあ最後に、YOSHIKI、うちのリーダーであるYOSHIKIからね、本当に一言まとめてもらいましょう。